一点拾うぞ。オツ4章と、問題。木炭の燃焼は分解燃焼である。これは正しい。それとも間違い。答えは、間違い。表面燃焼とは、固体がほとんど分解せず、表面だけが直接燃える燃焼のこと。木炭やコークスは、代表格だ。背骨はこれ。木炭は炭素の固体。表面だけが直接燃える、表面燃焼。解いた問題がグラフで見えて、間違えた問題も簡単に復習できるオツ4サイトは、画面下のチャンネル名をタップして、プロフィールのリンクから覗いてみてね。